雨宮さん、うちのクラスに来て、数学の最後問題とも解き方を説明してくれないか。怪我をしているね。どうしたんだい？どいて。保健室に連れて行くよ。レナ、どうしたんだ？文順さん、雨宮さん一人で行動するのが好きなんですよ。心配する必要がないです。ね、雨宮さん。話して。でも、あの人。はい、これから新しい転校生を紹介するわ。